ちょっと今緊急で動画を回しているところなんですけれども、何 YouTuber っぽいじゃん、はい、言いたいだけやろそれいよいよ我々も YouTuber っぽくなってきたというところで、はい、あ、忘れてました。我々ワンダーティーパーティーの愛とポチとあ、みなみとハムカです。乾杯。そんな挨拶あるやりづれやりづれかった。いやいや、なんで緊急で動画を回してるかってことですよ皆さん。はい、はい、お心当たりがない？あ、ない。まあ、ない。あったかもしれないし、ややないかもしれない。どちらとも言えない。あら、がっつり収録に全員参加する。そういう白々しい演技も板についてきたワンダーティーパーティーですが、8月12日の夜かな、はい、にですね、TBS のジロジロ有吉という番組にですね、我々なんとワンダーティーパーティーががっつり出ているという噂があったりなかったり、あったり。地上果たして大丈夫なのかな、ね、本当ね。でもついに我々だってもう初めて7ヶ月ぐらいで地上波デビュー、うん、あー素晴らしい。え、ありがたいですね。いや、意外と世間って甘いですね。ちょっと言ってること言わないでください。甘いですねみんな。で、君なんか家来て密着取材。そうちょっとロココネキの家にぜひ行って密着取材をやりたいっていう風にこう番組側から言われて、ロココネキの家に行きたい、ロココネキの家に行きたいだってでもロココネキの家今完全に見えるぞ。怖いなんだよえ、それガッツリ撮られちゃったの。そう、収録の時はこれまだ壊れてなかった。ありがとうございます。でもその1週間前にめちゃくちゃここ雨漏りしててやべえとか私はなんかスタジオになんか呼ばれてしまいまして、ちょっといろいろお話をさせていただいたところなんですけれども、いや、だってスタジオ行く前日限界すぎてたと思う。緊張しすぎて緊張しすぎてもうダメそうだったからついてったもんね私ね。あ、それでついてったの。そう、それでついてた。なんかもうグロッキーすぎてやばい明日スタジオやばいって言うから大丈夫行くって言ったらいいのすがるような思いで、そのまま私マネージャーしに行きました、ね、あの本当当日の動きが完璧なマネージャーすぎて、あ、そう、その会う方会う方に あのうちのワンダーティーパーティーのアイデアみたいなそうあ、すいませんご挨拶よろしいでしょうかって完璧な動きを業界人じゃんましたね。そのアイさんのね、そのスタジオを私ついてったからよしと思って楽屋カメラ回したんだけど、あの楽屋の映像 NG って言われたので、あ、まあそれはそうだよね。なんであの収録直後のアイさんをちょっとみんなに見てもらいたいなと思って、あのすげえ疲れ切ってるアイさんにちょっとあの見てもらいたいので、あの VTR こちら。どうでした、初めてのテレビ。どうなんだろう、ちゃんとここまで喋るのは初めてだったから、うん、まあ緊張しないといえば嘘になります勉強だったね。いやー、そう、やっぱりね、プロはプロでしたどこまでもプロでした準備から何からお疲れ、結構長いこと準備してたもんね。でもね、まあ、もう一回私としてもこう、ね、ちゃんとこうブリタバスの歴史をこう洗い直すいい機会になったという超絶ポジティブシンキング。愛ちゃん頑張りました、お疲れワンダーティーパーティーを代表して、ぶちかましてまいりました、はい、そんなに間違ったことは言ってなかったと思うから、多分気をつけたつもりではいろいろあるから、うんうん、でもあくまでね、この一ユーザーとしての意見なんでね、あの代表してとかじゃないから、そこのとこだけね、あくまで私の見解としてはという話ですので、うん、あのそこだけぜひね、お見せしておきいただければ。そうだね、ちなみにね、あの P さんにはね、うん、あのリハの後もうちょっとゆっくり喋っていただいていいですかって言われましたイエーイ、いつものじゃん、オタク特有の早口出ちゃってる。地上波でも、ね、容赦できなかった私でした、しょうがないね。本番はね、あのかなり聞き取りやすい、うん、別にそうですよ、ね、私慣れてるから、まあうん、聞き取れてるけど、まあ、大丈夫なんじゃない、あ、会話慣れたったし、うんうん、そんなに違和感なかったよ、困った、うん、はい、というわけでもう限界ロリータです。限界でしたねめちゃめちゃ疲れ切ってあのタリーズでって言ってる。そう、あの目の前のタリーズであの最後ちょっとお茶して帰ったんだけど、もう真っ白でしたね。真っ白、私の場合真っピンクに燃え切ったっていうんですか、ね、なんかね、いろんなところに気使ってね君
なんかもうさ一言一句全部さすごくこう調べて、ね、英訳みたいなレベルで調べてたよね。そう、あの1話からもう一回一応まあいろんなところで講演はしてきてるけれども、その文献とか論文とかその書籍を洗って一応ちゃんと間違いのないことをちゃんと言わなきゃいけないっていうこともあったし、こう誰かを傷つけることを言っちゃいけないとか、こう誤解されるようなことはこう極力言わないとか、一応もう全力でね、こうあのロリータ界のために頑張ってきたつもりではあるんですけれども、まあね、あのこう編集とか加工でね、もうどうなってるかも分かりませんけれども、まあまあ頑張っていきました、はい。すごくてさ、あのなんかいろいろ持っていくものが結構いっぱいあったから、うん、あのタクシー使っていいよってスタッフさんには言われてて、だから人生で初めて、あ、ま、タクシー呼ぶじゃん、うん、で乗るじゃん TBS までって言ったやったの業界人じゃんうわーと思って、だからロリータ着てて、しかもさロリータ着たやつがさ運転手さんにさ乗った直後 TBS までって行ってみて、行ってみて、あの前の車追ってくださいと、あのもう一個あの人生で1回は言いたいやつ、車の時、うん、そうそう来たなと思って、すごい、すごいじゃん、いろいろやりましたね、貴重な体験をさせていただきましたんで、うん、ぜひ、まあ、ちょっと完成どうなってるか分かんない、うん、ね、本当にもうそこはもうね、一秒映ってるかなみたいな、うん、お茶会のとことかね、うんうん、撮って、まあ、そこは多分全員映ってるので、そうそうそう、ぜひ見ていただければと思います。よろしく。でもどうなの、お茶会のシーン結構収録は長かったから、うん、ね、ちょっと使ってほしいところではある、ね、ね、きみんな綺麗に7人揃ってる、ね、うん、ところの絵をぜひ、まあでもしっかり写ってるんじゃないかといえば希望です、うん、ニキの家も6時間くらいかけて撮ってる、ほぼ1日だった、マジか。そう、知ってる、あのさテレビさ来るときにさ、うん、なんかこうよくあるテレビ番組のさ、うん、シーンでさ、あ、こんにちは、あるあるある、あれやらされるんだよってこと、あ、ね、それはすっぴんからネキに変身するシーンを撮ってるから、すっぴんの状態でこれなのよ。え、じゃあ君地上波にすっぴんさらしたの？そうなのよ。おお、あら大丈夫かな、まだ YouTube でさらしてなくない君。確かに、おお、ちょっとあの私のすっぴんが見たい方はぜひお楽しみに、使われるかどうか分かんないけど、まあ、そうだでもこれは大事だから私使おうと思う、うんうん、すごいね、あの見覚えのある背景が地上波の皆さんにねだからそれ南市の見れとかも、うん、ああそうそうそう、私もうほぼあのなんだろう、上手下手の方にもスタンバってたから、そうそうそう、愛さんはもうあのセット脇にもスタンバってたんだけど、私はもうスタジオのね、まあ、後ろの方にモニターがあって、うん、だから愛さんがそのスタジオで喋ってる時はもうそのモニターで私見てたんだけど、うん、なんかずっとね広報マネージャー面でこうやって、いいぞ愛、かわいいよ愛と思って、愛頑張ってるわ、頑張ってる、愛頑張ってるわ、うちの愛が、皆さんこれがうちの愛ですって思ってずっと後ろでこうやって見てた、この見守っていただいてありがとうございます。なのでぜひね、ジロジロ有吉8月の12日放送となっておりますので、はい、ぜひご覧ください。あの我々がたまにさ、あの案件に東京かわいいスタジオさんあるじゃん、うん、あそこでなんかタレントの方が1日ロリータ体験したりとかして、なんかその体験の様子とかも多分楽しんでいただけると思うので、うん、それもだってついてたもん、ついてた、めっちゃ似合ってた、可愛かった、可愛かった、うん、もうなんか初心者とは思えない、完全にベテランロリータだったな、あれは、うん、めっちゃ似合ってたよ、うん、それもぜひ楽しみにしていただければっていう感じですかね。はい、それでは我々の花々しい、地上波初放送って言い方、地上波デビューをね、皆さん、お茶の間で楽しんでいただければと思います。それではこの動画が面白いなと思っていただきました皆様、ぜひ、チャンネル登録そして高評価よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。またねー。